チャン。チャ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 ン。チャン。チャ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 ン。不評リチャララ。はい。ということで、始まりました。はい、皆さん、新年明けまして、おめでとうございまーす。はい。何なのよ、さっきの。始まりました。無表リーチャララじゃないよ、もう本当に怒られちゃうよ。いや、ね、新年ですよ。まあ、楽しく始まりましたけれども、改めましてですね、太鼓ラボ講師、そして演奏者でお送りする正月活スタートしました。よいしょ。いやー、続々と。あ、チャットもいただいてますね。ありがとうございます。ね、ただね、この時間通りに皆さんこうアクセスできるかちょっと不安なところもありますので、はい、まあ、最初はちょっとトークでね、皆さんと交流していきたいと思います。はい、いや、あ、そうだ、乾杯をしたいからね。お、この間にね、うん、ぜひ皆さんお酒や、そうですね、そうですね、お子さんはぜひですね、子供ビールを準備してですね、僕たちと乾杯しましょう。はい、だから残念ながらですね、僕たちはですね、このエアー乾杯、エアードリンク、こちらでね、やらさせていただきたいと思いますので、皆さん今のうちドリンク取りに冷蔵庫に走ってください。いいですか。ちょっとこの間にね、ちょっとチャットなんて見てみちゃおうかな。お、はい、あ、ちょっと上から、あ、まゆさん、みかさん、はい、せいかさん、ことのえさんね、こ、あー、言っちゃったごめんなさい、コロさん、はい、まさみさん、えみみんさん、はい、ともさん、はい、ことのえさん、まゆさん、ことのえさん、あ、ありがとうございます。みんななんかバチバチとかなんか絵文字くれてるね。ありがとうございます。なんか、ね、そう、チャットで、うん、箱根駅伝のね、どこが優勝したか教えていただけると、知りたい、はい、ね、箱根駅伝ちょうど終わったんじゃないですか、はい、皆さんね。あ、井上氏さん、島田くんかっこいい、いただきましたよ。ありがとうございます。ね、ショーティーさん、カンターって言ってますよ。カンターって言ってますね。え、トモさんもカンターって言ってます。ね、カンタ来てるね。ミカさん、僕中井くんじゃないのよ。ちゃんと自己紹介するから。はい、ということでちょっとさらっと自己紹介しましょうかね。はい、じゃあまず僕からいきましょうかね。はい、はい、和太鼓奏者、そして太鼓ラボ講師のふるさと雄一郎です。よろしくお願いします。イエーイ、どうも。はい、はい、はい、どうぞ続いて。はい、はい、講師島田貴弘です。よろしくお願いします。よいしょ、よいしょ。さあ続いては、はい、はい、高木圭介です。はい、よろしくお願いします。はい、はい、続いて、はい、じゃあ、石田健次郎です。よろしくお願いします。はい、どうも、はい、どうも、はい、桜麺無限で演奏活動しております、花原清正です。よろしくお願いします。よいしょ。さあさあ、そして最後に一人は、はい、皆様、竹内寛太ことカンティーでーす。よろしくお願いします。やっぱダメなの、なんかね、いや、なんかね、そうなんですよ、なんかね、最初今日調子良かったんですけど、最後お願いしますのところがね、ちょっとお姉っぽくなっちゃってね、お姉出ちゃって、カンタ来てますね。ね、カンタ来てますよ。さあ今日はね、男6人ですよ。いいね。そう、男だらけで、これ正月活やりたいと思います。はい、まあね、今日ね、うん、どんな企画を準備してるかっていうちょっと説明もね、ちょっと交えながらいきたいんですけど、そうです ね、 ね、あ、だんだんチャンネルもね、温まってきたんじゃないですか。あ、本当だ。あ、今だいぶもう見てるね。5000人ぐらいいるかな。5000人ぐらい5000人いますね。5000人 OK です。じゃあ改めて、これ新年の挨拶、乾杯ですね。挨拶始めましょう。いい、ね、行きましょう。皆様、新年明けましておめでとうございます。乾杯。よっ、よ、始まりました。始まりました。はい、もうグビグビ飲んじゃってください。もう本当にね、駒沢大学かということで、ね、さあ、おお、連絡入りましたよ今、ね、駒沢大学なんだ。すごいですね、優勝。ちなみに僕のいとこ、はい、駒大出身なんですよ。おねえ、やった、めでたい。ありがとうございます。ありがとうございます。いとこおめでとう。いとこが走ったわけじゃない。いとこが走ったし、ね、母校なだけね。はい。いや、今日はね、はい、正月活ということで、うん、はい、最近ですね、うん、和太鼓
生和太鼓ライブ生配信なんだそれお正月配信先生ザ和太鼓ショーですそうそうちょっとザ和太鼓ショーということで、ね、演奏の方をお届けしてるんですけど、うんうんうん、今日はザ和太鼓ショーではなく、はい、太鼓ラボチャンネルでですね、うん、朝活や昼活、うん、夜活などいろいろね、うん、練習メニューとか、時にはまあ演奏だとかいろいろねお届けしているんですけど、はい、皆さんご覧いただいてますかね。太鼓ラボでしょう。ラボ活ねえ、よろしくお願いしますよ。はい、今日はそのね、朝活、昼活、夜活ならぬ、うん、正月活ということで、そうですよ。なまった体を叩き直そうということで、今日ね、はい、いろいろと企画用意してますね。正月活お届けしていきたいと思います。よいしょ。ちなみに、新年カンティはどんなお正月を過ごしたんですか。もうカンティ、カンティはですね、はい、実家がほうお魚屋さんでございまして。お魚屋さん。そうなんですよ。で、僕全然さばけないんですけど。さばけんの？全くさばけないんですけど、代わりに甘エビの皮むきをずっとしてました、ね、甘エビの皮むき、仕込みをひたすら。なるほど。でも大事ですよね。そう、安全に食べられる。そう、ね、安全に食べられ る, 安全食べられる正月って言ったらね、甘エビいっぱい出ますもんね。そうですね、確かにいっぱい食べますから、うん、そんなお正月でしたね。そんなお正月なるだいたい何匹ぐらいやったの。だいたい何匹ぐらい。だいたい200近くはやってましたね、ずっと。おー、なんか意外と少なかったもっとね、すごい数かと思ったけど、ちょっと冷水だったので。そうなんだね。ずっともう指の感覚がない状態でやったので。間違って指の皮も剥いちゃった指の皮も剥いちゃったそれ太鼓だけで。なるほどね。うまいこと言わないでいいんだよ。うまいこと言わないでいいけど。そう、でも、ね、意外とね、はいはい、今年は僕もね、普通のお正月を過ごしました。あ、そうですか。もうちゃんと何、おせち料理とか、はいはいはい、お雑煮でお餅もたくさん食べましたよ。でもなんか幸せそうな顔しとるもんな、ね、もうお餅食べ過ぎて白くなっちゃってね。もともとやそれはもともとなの。お餅食べ過ぎました。これね、リハでもやめないプルプルしなくていい。そうだから、このね、はいはい、今年はなまった体を叩き直すことで、なるほど、正月からちょっとね、ガンガン太鼓打っていきたいと思います。いや、そうです。まだ3日ですよ、皆さん。3日、新年一発目。2021年始まったばっかりだけど、どう、まあ、なまった体を ね叩き起こしましょうよ。起こしましょう。これね、皆さんも見ながら、このね、僕たちの YouTube 見ながら、画面のそちら側で一緒に動いてほしいんですよ。動いてほしいです。ね、それ醍醐味ですよね、うん、はい。わ、すごい、今一気に86人ぐらい見てるよ。素晴らしい、ありがとうございます。もっと、ね、もっとちょうだいもっとちょうだい、もっとちょうだいよ、本当に。でさ、はい、今日ね、うん、これやる上でお正月といえばさ、といえば、まあ、お正月といえば、もう年齢的にもあれなんですけど、まあ、お年玉あるじゃないですか。そうですね、ね、お年玉文化あるじゃないですか、はい、僕たちもこれチャンネル頑張ってるわけなんですよ、はいはい、なので皆さん、どしどしスパチャこれね、これ募集してます皆さん、もしよろしければちょっと練習しとこうか。あ、そうですね、スパチャいただいた時の練習、練習 ね、はい、じゃあ僕がお名前を呼びました、はい、お兄ちゃんお願いします。ナイスパです。はい、イエー、ドドンとかなんかやってよちょっとまあ、ちょっと黙ってるね。まだ黙ってるんだよ。ほら、もう90人見てんだから、頼むぜ。急にゼロ。ちょっともう一回やろ、はい、もう一回やろ。はい、お名前を僕が読み上げました。ナイスパです。これね、はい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 、これをね、皆さん、スーパーチャーいただいたたんびにね、僕らこう差し込んでいきたいなと思っております、はい、どんな時でもね。そう、どんな時でも。演奏中は無理だけどねどんな時もじゃないのよ演奏中はちょっと無理だけどね。皆さんよろしくお願いします。お願いしますね、はい。ちょっと改めてさ、しっかりメンバー紹介しようよ。そうね、ね、はい、はい、じゃあ私、花原清正です。よろしくお願いします。続きまして、ふるさと雄一郎です。よろしくお願いします。はい、高木圭介です。よろしくお願いします。よいしょ。はい、石田健次郎です。よろしくお願いします。はい、はい、島田貴博です。よろしくお願いします。お、ありがとうございます。はーい、カンティーで。あ、ちょっと待って。あ、ショーティーさん。お、ショーティーさん、スパチャいただきましたありがとうございます。ナイスパです。はい、どうぞ、カンタ君。はい、オチがちょっと全然。はい、ツバイ、ツボはツバイだ噛んじゃった。ツボイマサコさん、ナイスパです。
ありがとうございます。ありがとうございます。はい。じゃあ、あの竹内くん、ね、改めて。はい、竹内カンタ、カンティでーす。よいしょ。なんか滑ったみたいになっちゃったな。はい。ね、ありがとうございます。あのね、一番最初にくれたあのスパチャの翔太さんはね、あのカンタって書いてくれてましたから。そうなんですよ。ありがとうございます。あ、もう一回来たよ。はい、琴音さん。ナイスパです。ありがとうございます。ありがとうございます。ね、こんな調子で頑張っていきましょうよ。はい。ね、今日ね、はい、どんな企画準備してるか。はい、これちょっとお願いしますよ、はい。はい。まず一発目の企画は、うんうん、8部連打耐久。よー。パフパフ。何もう八部連打耐久ね。八ボンバーのどこどこね。はいはいはい。はい、これを、うん、連打耐久なので。はい。何分5分間かな。いや、もっとだね。もっともういいって言うまで、いいって言うまで、うん、もう倒れるまでとにかく打ち込みます。なまった体にこう鞭を与えるっていうね。八分音符ってね、ええ、これ地味にすごい大変なのよ。そうですよ。あ、まさみさんいただきました。おナイスパです。ありがとうございます。ありがとうございます。ねえ、みんなもう本当にありがとうございます。で、八分ですよ。そう、八分これね、打ったら、はい、こう体も温まるし、温まる温まる、ねえ、正月で体なまってんでしょ、みんな。なまってます。もうカンタ下向いちゃってんだから、本当に。もうね、僕もなまってますよ。ねね、だけどね、ほう、見る人がいないと、あ、確かに、煽る人がいないとちょっと成り立たないので、ね、僕はちょっと、あの、チャンチキンっていう、こう、鐘を鳴らしてね、みんなを煽りたいと思いますよ。ね、あの、いやいや、あの鐘を鳴らすのはあなたじゃないで。いいのよ、そういうのは。僕がチャンチキン鳴らしてね、みんなに、こう、テンポを、こう、はい、こう、はい、ご案内して、はい、みんなのちょっと体をね温めつつ、はい、ウォーミングアップしつつ体を呼び覚ましてこの2021年乗り切っていただきたいなと思う気持ちを込めて、ちょっと長いか。やりたいと思いますよ。はい、はい、それでは、ね、準備しましょう。みんな準備いい？ちょっと肩回しといてもいいんじゃないの？いい？いける？よし。じゃあみんなね、これね、チャットも皆さん応援してください。あのね、この足りなかったらね、みんなのうちが足りなかったら、これもっともっと煽ってね、皆さんくださいね。いきますよ。それでは、紫紫紫緑、いいねいいね、仲間外れちゃった。さあ、それじゃあスタンバイはいいですか。はい、お清本さん、いきます。ではいきますよ。はい、お願いします。八分連打耐久スタート。そう、えい。はい、頑張って。うわ、きついよ。いいよ、いいよ、いいよ。みんなどうですか。ああ、いや、まだですよ。肘が、肘をやられました。演技しちゃダメ、演技しちゃダメ。肘をやられました。いや、僕らね、普段ね、あの曲とかやるじゃないですか。曲でね、鳴らすのももちろんいいんですけど、やっぱね、こういう基礎打ちが大事なんですよ。これ画面を見ながらね、皆さんもぜひ動かしてみてください。太鼓の、どこどこ、太鼓マークがいっぱい、太鼓マークいっぱい、ありがとうございます。ドが右手で、コが左手です。じゃあ皆さん、いきますよ。ワン、ツー、せーの！どこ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 ？はい、もっと手を上げて！はい！まだまだ！ちょっと、石田さん、もっともっと！ねえねえ、自分が下がって意味ないのよ。そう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 。もっともっともっと！はい、まだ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 。そうそう、いいよ。はい、みんな応援して。チャットめっちゃ来てる。ありがとうございます。まゆさん、ゆういちろうくん、ニコニコ、ありがとうございます。サンテサティさん、ファイト、いただきました。ありがとう。はい、まだまだまだ。ちょっとサボってんじゃない。サボんないで。もっともっと、きつい。じゃあ、あのお兄ちゃん、大太鼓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 。もっと、もっと、そう、オッケー、いいよ。はい、頑張って。
と。違う違う、顔芸だから、もう顔芸なのよ。あ、ケンスケ、ケンスケ、もっともっと打たないと、もっともっと、もっと打て、もっとよ。いいよ、京本さん頑張ってる、京本さん頑張ってる。はい、もっと、はい、おい、サボってる、島田。さあ、みんなこの青いさアイコンはこれ太鼓のマークなのよ。そう、太鼓のマークすごいね。太鼓のマーク、みんなさ応援してくれたのよ。ありがとうございます。皆さん応援ありがとうございます。なんかでも一人だけ何そんな爽やかな顔して。いやほら、僕はちょっと朝10時ぐらいから入って一人でもうやったんで。これきついね。ね、
やでもやっぱ基礎が大事だからね。いや基礎が大事、はい、いやでも皆さんよく頑張りました。いやー本当に次回もよろしくお願いします。正月正月活まだまだまだ続きますから。始まったばっかり。とは言ってもさ、ね、とは言ってもとは言ってもよ、はい、まだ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 これ足りないんじゃないの。あ、ストバーチャー来てるね。いきますよ、ショーティーさん、ナイスパです。ありがとうございます。お、ウィン MK シンくんさん、ナイスパです。ありがとうございます。ありがとうございます。いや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 、ということでね、皆さんちょっと感想どう、島田くんどうよ。急にさっきまでそんなんじゃなかったわざとらしいわ。何、体温まりましたね。温まったの。こう2021年始まりました、うん、あでもあのしっかり額に汗かいてるね、かいてるね。僕が一番汗かいてますから、ね、なんとか言っちゃった。あ、キコさん、ナイスパです。ありがとうございます。ありがとうございます。後でアーカイブ見ます、頑張ってください。ちょっと退出するのかな。ねえ、いやでもさ、ねえ頑張りましたよね今。だけどさ、とはいえよ、まだ足りないでしょ。まあそうですね、プロ奏者なんだね。欲しそうな顔してんもんな。本当になんか石田くんすんごい爽やかな顔してる。爽やかな顔してますね。そう言ってますよ。いや石田さんやっぱね、あの体のポテンシャルが違いますから。そうだよね、やっぱりもう持久力もありますよ。さあさあ、はい、続いてね、僕たちはここ太鼓ラボでですね、講師もさせていただいてるんです、はい、でね、その中でクラスが分かれてるんですよ、うん、ビギナーっていうクラスから始まって、まあ、レベルがねこう上がっていくごとにアドバンス、中級、上級、マスターというこう、はい、階段を上っていくわけなんですけれども、その導入のね、ビギナークラス、これ何してるかっていう。何してるんですか。半年に1回かな、課題曲が出てですね、今ライライっていう曲をやってるんですよ。ライライ、そう、今年の新曲ですよね。そう、今年の新曲、はい、中条きのこ作曲です、はい、これをね皆さんに披露したいと思います。お、はい、いいですね。というのもね、この中見てる中に、今日見てる中にビギナーに通ってる人もいるかもしれない、ね、絶対いる、絶対いる。その方たちはちゃんと復習してください、これを見て、はい、一緒に復習できるというね、ぜひ一緒にこう画面のさ向こう側で体を動かしていただいて、はい、ぜひぜひやってもらって、ほら今もう100人ぐらい見てんだよ。おお、すごい、ありがとうございます。すごい、ありがとうございます。ね、ということで、はい、太鼓をねまだ打ったこともない人も、あ、こういう曲から始めるんだなって。いや今年はあなたも打つんですよ。そうだね。そうだよ、その導入になる曲、これを披露したいと思います、はい、それでは皆さん拍手、ライライお聴きください。ライライ、ちなみにね、あの雷が来ると書いてライライと呼びますね。雷を呼びましょう。さあ皆さん、チャットも続々ありがとうございます。それではお聴きください、ライライ。ちょっと正月活、今ね多分あのあれですよ、八分音符をね打ちすぎてちょっとね、ちょっと疲れちゃったから。それでは参りましょう、お聞きください、ライライ。
ということで、ライライお聞きいただきました。ありがとうございました。なんか特別アレンジを加えてね、ねえねえ、ソロのところを自由にやってみましたけれども、いかがだったでしょうか。ありがとうございます。わー、パチパチいっぱい来てる、いろいろありがとうございます。長井久さん、川ちゃんさん、ありがとうございます。美香さん、ありがとうございます。なんか雷マーク来てるね。ライライだからだ。来てる、雷来ましたよ。曲ありがとうございます。曲の通りね、ありがとうございます。いやー、どうですか。やりましたね。ねえ、なんかやっぱりさ、さっき8部連打したから、うん、やっぱ温まってますよね。いや、だいぶ体ね、スムーズにね、そうですよね。いや、すごいいい感じだったと思いますよ。いいですね。ただまだ、はい、足りないかな。まあ、なんだってね、もういいんじゃないの。プロ奏者ですから。まあそうですね、はい、まだ足りないでしょ。これからですよね。まだね、これからね、まだ温まり、これからもう全身使ってね、まだ全身使って 30% ぐらいしか使えてないんで、実際皆さん、うん、おご用意しております。あ、ショーティーさんいただきました。ナイスパーです。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。あ、まさみさんいただきました。ナイスパーです。ありがとうございます。ねえ、続々ありがとうございます。もう本当にありがとうございます。ねえ、いやでもまだね、足りないっていうことなんで、はい、準備してます。なになに、準備してます。まだある。いや、というのもね、はいはい、あ、お、どんどん来てるよ。お、ありがとうございます。リカさん、ナイスパでーす。ありがとうございます。どの環境でもこれ入れてきますからね、皆さん。ありがとうございます。はい、そうなんですよ。まだね、準備していて、これね、次何が来るんですか。なんと、まあ、太鼓ラボが誇る、はい、ほう、石田健次郎というですね、彼はすごいよね。そうなんですよ。さっきもね、ちょっとちらっと言ったんですけど、これね、体の身体能力、ポテンシャルがね、ものすごく高いんです。ズバ抜けて一人だけね。そうなんですよ。で、ね、僕たちも言っても、いや、ね、対抗値ですから。そうですよ、全員ね、あのポテンシャルあるんですよ。そう、高いはずなんですけど、はい、群を抜いて。そうなんですよ。もうね、素晴らしいんです。あの YouTube ね、太鼓ラボの YouTube 見ていただいてる方は分かると思うんですけど、あの朝活とかね、はいはい、夜活とかっていう中で、はい、バランスボールの上に乗って、あれすごいよね、乗りながら太鼓打つっていう。そうなんですよ。で、そしてね、彼何を隠そう、はいはい、スキーの国体、これに出ちゃうぐらい。すごい。いや、すごいですね。すごいでしょ。だって1年のほとんど太鼓打ってるんですよ。で、あの雪が降るこのシーズンだけ来てますよ、スパチャが。あ、来てます、はい、読みましょう。あ、ゆうこさん、ありがとうございます。ナイスパです。ドドンカ、ありがとうございます。ありがとうございます。そう、彼ね、国体に出ちゃうほどなんですよ。いやいやいや、もう半端ないよ、彼は。そのね、体のやっぱポテンシャル、僕たちもやっぱこう、うん、足りてるんだよ、足りてるんだけど、もっと欲しいじゃないですか。上に行きたいね。上に行きたい、見習わないと。いいね、向上心ぶち上げ、ありがとうございます。なので、はい、石田企画、これご準備しました。ありがとうございます。ありがとうございます。題して、スクワットで横打ち。イエーイ。いやいや、ちょっと待って、スクワットで横打ち、はいはい、スクワットだけで十分よ。いや、そうなんですよ。で、スクワットって皆さんわかるじゃないですか。ちょっとスクワットやってみて。スクワット、できるだけやらないようにすんのやめてくれる。これからやるんだからみたいな。スクワット、これね、皆さんご存知だと思うんですけど、横打ちってでも分かんないですよね。ちょっと横打ちね、ちょっと僕ちょっとついてみましょうか。ね、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。この低いんですよ、これ。こんだけ低いの、これしゃがんでもこの僕の頭より低いんですよ、この太鼓ね。で、これをこうやって構えるんですよ。分かります？しんどい。これこれもしんどい。で、こっちもこれしんどいじゃないですか。これ日本一しんどいんじゃないか。アンドだからね。アンド、アンドよ。スクワット、アンド、横打ち。そうですよ。スクワットってだって筋トレでやるやつなんだから、これ一番、あのね、いっぱいあるスタイルの中でも一番きついスタイルの横打ち。めちゃめちゃきつい。で、ね、太鼓のスタイルでもね。そう、ほんとにこれをね、組み合わせて今日やっちゃおうって。ただね、石田さんはこんなのもうお茶の子最低なんですよ。確かに彼ならやれそう。ちょっとね、彼ね、呼び込みたいと思います。呼びます、石田健次郎。どうもー、どうも、やってまいりました。もう着替えてきた、ね、ちょっとさ、あ、でも、いそうだね、体操、ね、のお兄さんみたいな。これもうね、体操がさ、最近流行りの格好じゃない。すごいのよ、これ。ちょっと見せてあげて、見せてあげてよ。黒短パン、
見せてあげて白タンクっての。すごいでしょ、整った肉体。これもうさ、はい、あの準備してましたよ、ちゃんとね。もう昨日からね、これ着ようとずっと決めてました。いや、また、いただきました、いただきました。ミカさん、ナイスパーです。ありがとうございます。ありがとうございます。ね、この姿でナイスパーですとかって言われても、これ今この YouTube 開いた人何の番組だろうなと思いますよ。スペシャルゲスト、うん、まあでもね、はい、あの太鼓ってやっぱりパフォーマンスの要素とかスポーツの要素ってすごくあるじゃないですか、はい、音楽と語りに、うん、でこれね、すごく大事なやっぱ基礎体力をつけるのに必要なことなので、これ ね一生懸命頑張っていきたいと思います、はい、なるほど。それでは参りましょう、スクワットで横打ち、イエー、よいしょ、よろしくお願いします。さあ、ということでですね、ここからバトンタッチして、石剣がお送りしたいと思います。じゃあこれ、あの映像ね、見てる方も一緒にやっぱりね動いてほしいんですけど、まずスクワット一緒にしましょう。で、なんでスクワットするかっていうと、この太ももってね、やっぱ一番こう筋肉たくさんついてるところなので、やっぱ下半身、ここはね元気になってれば大丈夫、これからも元気でいられます。ということで、もうね、あのスクワット今からみんなでしたいと思います。じゃあまず、まあ、大体ね、肩幅ぐらいに広がりましょうかね。で、見てる方もぜひぜひやってみてください。じゃあね、ちょっとこういい BGM が鳴るかな、太鼓に合わせてね打ちましょう。そう、じゃあまず10回いってみるよ。ワン、ツー、ソー、レイ、1、はい、2、はい、3、はい、4、はい、5、はい、6、はい、7、ラスト1回でしょうか、8、OK、はい、ちょっとブラブラしてください。ね、皆さんも正月だから、ね、体なまってると思いますよ、見てる方ね。ぜひぜひお願いしますよ。ね、わーじゃなくてなんかやってね、みんなね。いや、わーも欲しいよ。さあ、もう一回いこうか、いくよ。ワン、ツー、ワン、ツー、ソー、レイ、ワン、ハイ、ツー、ハイ、スリー、ハッ、フォー、ハッ、ファイ、ハッ、シックス、ハッ、セブン、ハッ、じゃあこのままちょっといっちゃう、変わる。ドン、ソン、ハイ、ソン、はい、じゃあみんな真似してくれ、はい、はい、はい、さ、はい、さ、はい、さ、はい、じゃあ早くするよ、そう、レイ、ワン、はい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 、もうちょっと、はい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 、オッケー、じゃあ次行くよ、今度は、頑張ろう、はい、はい、ジャンプして、ジャンプして入れ替え、ポン、ジャンプして入れ替え、ポン、ポン、はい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 、はい、ポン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 、はい、声きついよ、はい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 はいはいはい、オッケー、はい、やっぱね、石田さんすごいわ。はい、これね、全然切れてないですよ。いや、切れてる。めちゃめちゃ切れと全然大丈夫ね。これをね、じゃあみんなにこうやってもらおうかなと思うんですけど、ちょっとね、あのこれね、30代以上やっちゃうとちょっと膝怪我しちゃうんですね。これ20代のね、同い年やで。あ、そうだっけ、そうだよ、やめろ、ね、20代の若者にちょっとチャレンジしてもらおうかなと思います。いいね。ということで、じゃあこんな4種目でいきましょう。じゃあもう一回動き確認します。まず最初スクワット、ドン、うん、に、うん、これを4回、3、うん、4回やったら次、今度は1、それ、それ、これも4回で、次早く、はい、1、はい、これ8回いこう、4、5、6で、ジャンプ、はい、打って、ポーズ、2、これ8回、3、はい、4、はい、5、はい、6、はい、7、はい、ラスト、はい、
桃に乳酸が溜まってきただろう。どっかで聞いたことある。さあそれでは行ってみようか。我こそはケースケ。いやさあね、YouTube 見てる方も一緒に無理のないところで動いてみてください。ではワン、ツー、ワン、ツー、ソー、レ、ドン、ホイ、ドン、ホイ、ソー、ホイ、ヨ、ホイ、次、ドン、ソー、レ、ソー、ギリギリまで我慢して、いいね、いいね、その調子、ドン、早く、はい、ホイ、はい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 、ジャンプ、打ってみ、はい、ドン、はい、サン、はい、しばらく頑張って、はい、ゴー、はい、ロック、はい、あと2回、サン、ケースケ、頑張ろう、オーケー、イエーイ、では、竹内くん、カモン、カモン、では行くぜ、気合入れて。太ももに圧感じて、ワン、ツー、ワン、ツー、スリー、フォー、ドン、はい、はい、はい、ドン、はい、ドン、ソー、レイ、はい、ソー、レイ、ソー、ハイク、ドン、はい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 、ジャンプ、はい、閉じて、開く、ドン、カンティ良かった。いいねいいね。さあ、行こう。行こう。ワン、ツー、ワン、ツー、ソー、レー、ドン。はい、はい。笑顔を忘れないように。笑顔でソー、レー、ソー、レー、ソー、レー、ソー、レー。はい、グー、はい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 、ソー。楽勝でしょ。え、どうしたの。楽勝でしょ。ちょっとシカッとしないで。シカッとされてます。嘘。いや、まだ今日終わってないから、ね、まだ終わってないから。そうよ、これからこれね、1日ね、やっぱりあの100セットね、やっていただければ。いやいや、素晴らしい健康の体をね、どんな体しかできない。君しかできない、これは。でもね、あのすごい、やっぱり太鼓の音に合わせて動くとね、うん、なんかいける気がしました。いけ、いや、それはあなただけです。それはあなただけ。タンタ、この倍のやつは来ておりますよ。あら、いただきました。ありがとうございます。ショーティーさん、ナイスポーです。はい、ありがとうございます。いや、すごいよ。いね、うん、これ、あ、これ、あのね、チャットで、あのチャットなんかすごいの来てるね、すごいね。あ、でも石田さんの言ってることわかる。あのなんか太鼓の音でこう鼓舞されていくっていうかね、ノリでいけちゃうっていう、ね、僕やってないですけど。これね、せっかくなんでさ、もう やってもらっちゃうか。何が、ね、何をね、ふるさとさんと花原さん。ほら、俺最初に8部やったよ。よし、何言ってんの、はい、チャッチリしか打ってない人いたよね。はい、さあ、ということでね、ほら、もうだってスパチャでもう2人、じゃあ俺もこれ踏んじゃうから、2人やってって書いてある。さあ、頑張ろう。マジで言ってるこれ。さあ、では、はい、ほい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 、ちょっともや、ほい。さあ、ということでね、もう正月ですから、ここはもう、さあ、オッケー。回数は大丈夫かな。回数多分大丈夫、大丈夫、大丈夫かな。ではちょっと練習させて。あ、オッケー、練習。その前ちょっと、じゃあ、あ、スパチャ入りました。あ、坪井雅子さん、ナイスポーズです。はい、じゃあ、はい、まず、じゃあもう一回いきますね。はい、まずここでスクワット、ワン、4回、2、はい、3、はい、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34、35、36、37、38、39、40、41、42、43、44、45、46、47、48、49、50、51、52、53、54、55、56、57、58、59、60、61、62、63、64、65、66、67、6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 8、59、60、61、62、63、64、65
はい、で4回終わったら、はい、はい、次ドン、はい、3、はい、はい、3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 、はい、さあ、はい、で早く1、はい、2、はい、3、4、5、6、7、8で閉じて閉じて開く1、3で2人は4回終わったらはい1、はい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 、5、6、7、8、OK! いやーはーい、というふうになります。おいでは、さあ行ってみよう。さあ、ありがとうございました。では、行きますよ、まだいい。さあ、応援してあげてくださいね、皆さん。行くよ。では、ふるさとくんから行きましょう。30代のね、僕らも負けてらんないんで。ほんとだよ。それでは、もう俺膝に水溜まりそうなんだから。ワン、ツー、ワン、ツー、ソン、プレイ、ワン、はい、はい、みんな応援してくれ、はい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 、ワン、はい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 、あー、はい、閉じて、はい、閉じて、はい、はい、うわ、きつい、はい、はい、あー、これきやばい、はい、はい、はい、ドン、はい、ドン、はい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 、オッケー、よっしゃ、おらかかってこいや、では、はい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 、では清正さん、もっとテンポ上げて、もっとさあ、清正さんのポテンシャルを見ましょう。では、ワン、ツー、ワン、ツー、ソー、レン、ドン、はい、はい、太鼓打って、太鼓打って、太鼓打って、はい、ヨン、ソー、レン、ワン、ソー、はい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 、さあ、ということでね、みんなに体験していただいて、これさ、これ、いや僕たちさ、どうでした？いや僕たちね、お兄ちゃん、お兄ちゃん、あの一応ね、あの無限っていうのをやらさせていただいてましてね、皆さん、あのご存知の方いるかな、あのいろいろ頑張ってきたんですよ。でもね、今日という日、これ一番きつかったかもしれない。きつかった。もうね、太ももパンパン。ちょっともうほら、見て見て、この足。いや、今揺らしたやん。今揺らしたやん。そんなわけないやん。あれ？いやいや、めっちゃ揺れとる。いや、もう、ほんとね、そんな。それはもう、違うトレーニングになってるから。いや、これほんときついわ。きついわ。いや、改めて、石剣すごいね。いや、すごいと思う。もうほんとに。すごいと思う。もう暇なんでこういうことしかない。いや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 、ね、だけどね、このだけどねというかね、もっとね、はい、僕石田健次郎の底力見たいんですよ、うん、底力まだ足りないの、足りない、これでも違うの、違うの、もういいのよそれは。もういい、やっぱね、あのね、いろんなやっぱ才能持ってて、はい、さっきね、ちょっとちらっとスキーのね、はい、あの国体にも出てるなんて話したんですけど、うん、はい、やっぱね、彼のやっぱ身体能力、これをね、もっともっとアピールしたいなと思って、うん、今回ね、ほう、でやっぱりそれがね、太鼓に通じてるところもあると思うんですよ、うん、どこが原点なのかっていうところで、皆さん、なんと石田健次郎 VTR 用意しました。はい、お、見れちゃう、今日、皆様にね、うん、ちょっと見ていただきたい、ちょっと、まあ、こういう時期なんですけど、ちょっと、スキーの練習に行ってまいりまして、うん、で、まあ、そのこう、まあ、映像ね、ちょろっとお見せしたいと思います。一人で行ってきたので、ちょっとね、なんかシュールな部分もありますけど、いろいろ説明しながら、なるほど、なるほど、トレーニングに行ったわけですね。そうです、そうです。映像に行く前にスパチャ、ね、いただきましたね。いただいてますよ。いただきました。はい、リカさん、ナイスパブエス。
ありがとうございます。大サービスや大サービス。はい、ということで、はい、じゃあ VTR 行ってみますか。はい、はいはい、じゃあそれでは、VTR どうぞ。ということもある、ね、はい、はいはい、ということで、ね、バコンと開きました。今のが、ね、石剣、あ、そうです、これ僕です。で、これ、ね、栃木のスキー場にちょっと行ってきまして、今これはリフトで上がってるところ、リフトで今山頂目指して。うわ、綺麗、ね、でも綺麗だね。なかなかこうね、雪を、はい、見てもらえないね方も多いかなと思ったら、そうだね。え、もうこんなに積もってる。そう、天然の雪。これはね、天然じゃなかったらってこれね、あ、人工の雪なんですけど、山の方が山頂結構寒いから、まあほぼほぼ、あ、そのまま維持できるんだ。そうそうそう、なるほど、まあ、これ自然の雪も、あ、なるほどなるほど。これが、これが上から見たり、ちょっと2日間行ってきたんですけど、これはね、2日目の天気が、で、今からお見せするのは1日、これはちょっと天気悪いんですけど、はいはい、ちょっと滑ってる滑ってる、おお、すごい映像これ。誰が滑ってんの。清間さん以外ですね。やめなさい。まあこうね、わわわわ、結構早いね。結構早い、おお、わわわわ、ちょっとね、まあ、大体30キロぐらいかな。そんなに10キロ、え、あんな座ってる人たち大丈夫ねえ。何してるの、ね、お茶飲んでました。お茶飲んでました。うわ、すっ、いや、臨場感あるね。なんかこういうね、滑ってる写真、あの映像とかってあんまり見ることないと思って。見ることないですよ。え、これどうやって撮ってるんですか。これね、あの右手にこうスマートフォン持って、で、左手に、まあ、ストックっていうね、こう2本あるんですけど、それを2本持ちながらこんな感じですね。こういうこれ石田くんだから、いや、そうだよ、あの良い子は真似しない。でもさ、そう、たまにカクンカクンなっちゃう。アナログな方法で撮ってるあのね、そう、一緒にね、行ってくれる人いなくて、でね、そう、あのちょうど次の日練習行きますみたいな人ばっかりでね、ちょっとなんで、ちょっと寂しくね、個人でこうやっておりました。え、この時も雪降ってるじゃん。あ、そう、この時 ね、結構寒い、寒波が来てた時なんで、マイナス8度ぐらいとかかな。上の山頂はもうちょっと寒かったです。長い距離結構ある。距離が大体2キロぐらいかな、けど大体上までね、こう15分ぐらいリフト登ってくるんですけど、滑ると大体 2,3 分で降りちゃうんでね。そう、待ってる時間の方が長いんですけど。え、でもさ、これやっぱあれですよね、体幹というか、コア使う、あ、めっちゃ速い、使うでしょ。これ、うん、そうですね。でも石田さんから言わすと朝飯前。もうもうもう、いやいや、でもこれ、ね、初滑りだったらちょっと緊張しました。初滑りなのに片手スマートフォンでストック2本を左手で、どうかしてるよ、ちょっとどうかしてる、どうかしてる。でも、まあ一応ね、途中ででこんな感じで、何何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 ね、あのストックと間違えてね、バチ持っていっちゃったんですよ。間違えるかい。ね、はい、ということで、まあ、ちょっと最後ね、少しだけ、はい、以上ということで、いはい、あれ間違えちゃったんですけど、完全にオフしてましたこれね。間違えちゃったんですよ。間違えないでしょ。あのちゃんとさ、あの石田さん、これ自分で編集したんですよ。ちゃんと2回入れてくるあたりがさ、いやらしいよね。いや、気づかないでね、終わっちゃったらちょっと切ないよね。そう、気づくけどね、あれは、ね、本当に、いや、すごい、ね、石田さんのね、スキー風景いかがだったでしょうか、皆さん、ねね、すごいね、ありがとうございます。よかったらね、あの一緒にね、行ってくれる方を募集しておりますよ。寂しがり屋なのに。まずこのメンバーの誰かに声かけよ。声かけてもらって。ねえ、本当に。そうだよ。もう太もももさ、ちゃんと鍛わってるから。鍛わってる。鍛わってる。鍛わってるから。すごい鍛わってるよ。すごいよ。すごい。やっぱりね。でも見えない。これわかるかな。すごい、ね。すごいのよ。足がすごい。あ、でもね、まだまだちょっと鍛錬が足りないので頑張ります。いやいやいや。いや、そうですよね。いや、正月かつ ね、ここまで来ましたけども、いや、ちょうど半分ぐらいですか今。そうですよ、まだまだね、まだこれね、足りないと思うんですよ。今日無事に帰れるかな、大丈夫かな。いや、ここでね、ちゃんと全部ちゃんとしてんだけど、和太鼓のね、演奏、はい、ちょっとこちらに ね、移りたいと思います、はい、石田企画でした、はい、ありがとうございました。もうこのまま行こう、このまま行くの。最後までこのまま行くの。いやー、でもお兄ちゃん、やっぱさ、これ今太鼓ラボで、この青山でもう14年とかなのかな。そうだね、うん、そうだよね。でその頃からさ、僕たち太鼓でここでやってるわけじゃないですか。あの、いろんなこの、はいはいはい、
講師とか、うん、あのキャラクターが増えてきたじゃないですか。そうだね。その中でもやっぱ石田くんはさ、もうほんとね、ね、群を抜けて抜いてやっぱあの太鼓歴はそのないままに、うん、あのうちに来たんだけど、もうおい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 と、そう器用だよね、器用にこうこなしてですね、今ねもう中心でやってますけれども、いや本当にねえ、はでも初めて見た、うん、石剣のスキーすごいすごいってあの聞いてたけど、うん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 、あこんなにもすごいんだなっていうかね、いやもうぜひね僕たちもねこれからねもっともっとね、そうね、体も鍛えつつ確かになんか本業である太鼓をねあのしっかりしっかり頑張っていきたいなと思っております。はい、さあさあ続いての曲これ紹介いきましょうか。はいはい、続いての曲は古里雄一郎作曲のまた種です、ね、今石剣が担ぎ桶を担いでますが、ね、とってもスタイリッシュでかっこいい曲になります。皆さんどうぞお楽しみにそのまま行くのね本当に、ね、正月特別ですよ担ぎ桶ってこう担ぐからさ、石田さんあの短パンなんでね、安心してください、やらんのかい、はい、履いてますよはい、ということで、はい、行きましょうか。はい、いやー、という
またねお聞きいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。いや駆け抜けましたね。カンティーって何よ、やらんのかい。もう僕と清正の間をうーんときましたからね。いやカンティーもねキャラがなんか定着してきましたね。 いいですね、ありがとうございます。あ、太鼓マークいっぱい、ありがとうございます。いや打ちましたね。打ちましたよ。いやでも僕この曲めちゃくちゃ好きで、ほうほうほう、いい曲だよね。ちょっと雄一郎の作曲の、また種って曲じゃないですか。ありがとうございます。もう本当ね、一瞬だったね。そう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 、瞬く音って書いて瞬種っていう字で書くんですけれども、はいはい、すごい、もうなんか一瞬で終わるのに圧倒的こうフレーズが残るというかね。あー、いやいやいや、ありがとうございます。いい、ね、何なんか欲しい、お年玉。お年玉ないよ。ないけど、いや本当にいい曲で、いやいやいや、わざとらしいんだよ。やらしいやらしいわ。いやいや、でもありがとうございます。ねえ、ねえ、またたに聴いていただきました。はい、ねえ、さあさあさあ、結構やってきましたよ。結構息が上がってきましたね。ねこれやってきたんですけども、はい、僕ねどうしてもまだまだやっぱやりたいことがねこれ残ってるんです、ね、ま、はい、残ってる残ってる、はい、あ、その前にね、お、今いただきましたよ、はい、スパチャです。まゆさん、ナイスパです。続いてことねさん、ナイスパです。ありがとうございます。ありがとうございます。これナイスパですサムネみたいなの欲しいですね。あ、ちょっとやってみたいけど、ね、はいはいはい、それもいいんだけ どうこれね、スーパーチャット。これもね、好きね。そう、でもあれ、いただいて、 あ、また来ましたよ、まさみさん、ナイスパです。そう、これいただきながらですね、チャットレス即興曲、はい、これをね、やってるんですよ、僕。いいです、あれ楽しい。いいですか。俺もやりたかったもん。ありがとうございます。やりたいよね。やりたい、やりたい。あれね、ものすごい楽しいんですよ、ね、あ、もう一丁いただきましたよ。みゆきさん、ナイスパです。ありがとうございます。ありがとうって書いてあるけど、俺らがありがとうだよ。ありがとうございます。本当ありがとうございます。さあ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 、お、そしてまだまだいきますよ。スパチャがまだ来ておりますね。まだ来てる、うん、あ、その前にセイカさん、ナイスパです。ぶち上がれ。何これ。ありがとうございます。いやいやいや、いや本当にもう皆さんありがとうございます。いや本当ありがとうございます。そうなんですよ、はい、もう一個やりたいことあって、はい、そう、チャットル即興曲なんですけど、はい、これね、和太鼓って皆さん、あの口昭和っていうのを、覚えて、それで素振りをして太鼓を打つみたいのが、まあ、主流というか、そうだね、覚え方の一つなんですよ、はいはい、太鼓ラボでもこれ使ってます、はい、ただあの楽譜もあるんですけれども、まあ、古き良きというか、うん、そのまま口で伝えられたものをそのまま音に表現する、これがね、一番早いんですよ、はい、そう、ニュアンスも伝わるし、これをね、皆さんこのチャットの中、ここで募集して、ほ、なるほど、ね、まあ今日はいつもね8個ぐらいなんですよ、うん、はいはいはい、今日16個ぐらい、16個じゃないですか、もう16個ぐらい募集して、はい、ホワイトボードに書いて、書いて、それを1曲にしてしまおうという、してしまおう、1曲にする、1曲にする、お、今日はねスペシャルにしたいんですよ。なるほど、そうなんです。名付けてスペシャルチャットで即興曲、イエーイ。ねえ、ありがとうございます。だからね、皆さんね、どんどことか、どこどんとか、はい、なんかそういうのね、いっぱいいただきたいんですよ、うんうんうん、さあ、ここにホワイトボード出てまいりました、はい、さあ、今から皆さんにその口昭和を募集したいと思います。あ、どんどん来てるよ、どんどん来てます。さあさあ、ちょっと読んでいきましょうか、はい、即興曲、そうですよ、としえさん、ありがとうございます。あ、書いてあるね、どこすこ、どこすこ、これ使いましょう、どこすこ、どんどんってハテナになってる、どこすこ、まずいきましょうか、はい、リカさん、どこ、どどすこ、どんどん、あ、なんか似たような感じですね。じゃあどこすこ、どどすと、どどすこ、どどすこ、はい、はい、琴音さん、パチパチ、ありがとうございます。川ちゃんさん、どこどん、どどん、おお、どこどん、どどんだね、どこどん、はい、どどん、まさみさん、どんどこ、ありがとうございます。どんどこ、はい、ショーティーさん、ショーティーさん、これカッカッペって書いてある表現難しいな、面白いな、カッカッペ、これいきましょう、カッペ、はい、サチコさん、サチコさんはね、ドンドン
どんどこんこどこ、どんどこんこどこ、どこどん、どんどこんこどこ、はい、どこどん、どこどん、皆さんの力が必要になりますからね、はい、で、坪井雅子さん、すっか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 、なんかすっかすっかすっか、すっかが4回だね。そうね、すごい分かってる曲。いいよ。あ、せいかさん、どんどんどこどん、どんどんどこどん、はい、どんどこどん、8個集まりましたね。8個集まりました。あー、みんなくれてるけどごめんなさい、締め切り。まず8個、はい、考えていただいて、これね、口昭和、これちょっと一回読んでみようか、はい、ね、ちょっとじゃあ普通にさ読んでみようよ、はい、いくよ、どこすこどどすこ、どこどんどどん、どんどこかっかっぺ、どんどこんこどこどこどん、すっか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 、どんどんどこどん、できんのかこれ曲これ曲できんのかな、ちょっとちょっとじゃあバックミュージックスタート、いや、いいですね、これに乗ってちょっと歌ってみましょう、いきます、ワン、ツー、せーの、どこすこどどすこ、どこどんどどん、どんどこかかぺ、どんどこんこどこどん、すっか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 、はい、どんどんどこどん、できました。めっちゃむずいな。カッカッペ、よかったね。カッカッペいいね。カッカッペね、ちょっと早回しにしてみました。いいですか？カッカッペ。うん、はい。これね、ちょっと練習しましょう。はい、どんどこカッカッペ。ここね、難しいから。ちょっとそこだけやってみようか。うん。ワン、ツー、せーの。どんどこカッカッペ。ちょっと。ちょっと。何年やってんの？何年やってんのよ、ちょっと。島田くん。カッカッペはさ、どんどこカッカッペってこういう振り付けにしよう、うん、カッカッペ、なるほど、ね、島田先生太鼓ミックスもやってますからね、カッカッペなんつってちょっとそこだけやってみましょうか、はい、いくよ、ワン、ツー、せーの、どんどこカッカッペ、いいです、よいしょ、ペは言いましょうか、ね、で次のどんどんどこんこどこどこどん、すっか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 にしましょう、イエー、どんどこんこどこどこどん、すっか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 、どんどんどこどん、なるほど、どう、オッケー、ワン、ツー、せーの、どんどこんこどこどこどん、すっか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 、どんどんどこどん、どうよ皆さん、できたでしょ、これなんですよ、口昭和のすごいところは、ね、じゃあつるっといってみましょう、いいかね、いきますよ、ワン、ツー、あの間から、そう、れ、どこすこどどすこ、どこどんどどん、どんどこかかぺ、どんどこんこどこどこどん、すっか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 、どんどんどこどん、はい、前半も結構難しいね、難しいね、どこすこどどすこ、これ一緒だね、どこすどこすこどどすことかにしない、なるほどね、手順、どどすこどどすこは右右に、ね、右右にしようか、どこすこどどすこ、なるほど、右一番右左左、うんうん、でどどすこ、うんうん、であとはあのいいねいいね、これね口昭和ってどこすこ手順も表してるんですよ、どどすこどこどん、どどんどんどこかかぺ、どんどこんこどこどこどん、すっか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 、どんどんどこどん、あ、なんかできそう、なんかできそう、ちょっともう一回やってみましょうか、皆さん一緒に行ってみましょう、ワン、ツー、せーの、どこすこどどすこどこどんどどん、どんどこかかぺ、どんどこんこどこどこどん、すっかすっかガスッガスッガ、どんどんどこどん、はい、どうですか、よいしょ、うまくいった、どこんこどどすこまあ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 、いってみましょう、さあこれね今日はスペシャルなんでまだまだ続けたいと思います、はい、これねどこどこ今募集しました、そのクッション話ってさ、はい、これだけじゃないじゃないですか、そうなのよ、何でもいいというか、うん、そうです、例えばどんなのありますか、例えばまあ好きな食べ物でもいいわけですよね、食べ物ね、うん、食べ物、
例えば何がいいかな。好きな食べ物。好きな食べ物。梅干し。梅干し。梅干し。どこどこ。どこどこ。とかってことだね。そう。でもいいわけですよね。うん、梅干し。ただあとはそうだな。動物の名前とかでもいい。動物の名前でもいいね。キャラクターでも何でもいいんだよね。例えばウサギちゃーんとかね。あーいいね。ウサギちゃーん、これ言い方だけどね、完全に。さあさあ、そういうね、なんか言葉、これ募集したいんだよな。いい？さあ皆さん。何でもいいですよ。欲しいな。どんな言葉でもいいので皆さん。ノアちゃんさん、コメントにお願いします。ミカさん、中井一郎くんイケメン違うんだよ。中井じゃないの。さあ皆さん、なんか言葉欲しいな、はい。言葉欲しいですね。そう、言葉が欲しい。何でもいいんですよ。うん。正月にちなんで、あ、なるほど、お正月にちなんで、わたあめ、わたあめ、わたあめ、え、わたあめ、これ何、なんて読むのこれ、わたあめ、バカがバレちゃう、わたあめだよね、合ってるやん、わたあめ、ひらがなで書いてるね、わたあめ、ほんとにわたあめかな、リカさん YouTube、 あ、なるほど、井上さん、すっとこどっこい、すっとこどっこい、なるほど、これなんか口調は敵だけど言葉でもあるね。いいね、はい。あ、聖火さん、いちご。いちご。はい。ショーティーさん、またカンタ。カンタ。カンタ。あ、今カンタっていう。かわちゃん、抹茶。抹茶。抹茶。いいですね。まゆさん、アップルパイ。お、アップルパイ来ました。アップルパイ来ましたよ。あ、坪井さん、おせち料理。おせち料理。さあ、美香さん、料理ど、どん、が、どん。違うのよ、だから美香さん、言葉をね、言葉が欲しいのよ。そう、口昭和じゃない、それもいいんだけどね。そうなの。さあ、あと、さあさあさあ、ラストか、続いてラストです。ラスト、ラストはさあ、皆さん、あ、ピーヒャラ。ピーヒャラ、としえさん、ピーヒャラ来ました。最後、ピーヒャラ。オッケー、最後ピーヒャラです。いいですね、ピーヒャラね。ピーヒャラ、そしたらさ、はい、ピーヒャラは、言いましょうか。あ、なるほど。ピーヒャラーっていう。ピーヒャラーってね。どうかな。なるほど。ね、ちょっと、これ勢いで読んでみようか。いきますよ。ワン、ツー、せーの。わたあめ、すっとこどっこい、いちご、かんた、抹茶、アップルパイ、おせち料理、ピーヒャラなんかめでたい感じになったよ。ありがとうございます。ありがとうございます。これいいんじゃない。いいね。うん、ちょっともう一回やってみようよ。もう一回やってみよう。ミュージックスタート。じゃあ島田くん、ちょっとこれ打ってみようよ。いくよ、みんなも言ってね。ワン、ツー、せーの。わたあめ、すっとこどっこい、いちご、かんた、抹茶、アップルパイ、おせち料理、ピーヒャラおせち料理、ピーヒャラだね。ピーヒャラいいね。いいな、かんた名前入ってるじゃん。いいな。何よ、いいね。じゃあ通してやってみちゃおうかな。スペシャルな曲できたんじゃないこれ。ちょっと一回やってみるよ。いきます、ワン、ツー、せーの。どこすこ、どどすこ、どこどんどどん、どんどこかかって、どんどこんこ、どこどこどん、すっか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 、どんどんどこどん、わたあめ、すっとこどっこい、いちご、かんた、抹茶、アップルパイ、おせち料理、ピーヒャラできた。これもうピーヒャラ落ちだよね、これ完全に。すごいよ。ありがとうございます。でね、今日ね、はい、これね、やるだけじゃなんかもったいないなと思って。ほう。これ皆さんね、今までも今スーパーチャットもくれてるじゃないですか、うんうん、これね、1000円以上スーパーチャットくれた方に、はい、なんとオリジナル音源として、はい、皆さんにプレゼントします。よいしょすごい。ぜひね、これは ね、思い出になるよ。あの子ピーヒャラーが見れるかもしれないね。見れるかもしれない、ね、もっとすごくなってるかもしれない。そうだよ、スペシャルバージョン。
だから、ね、今のうちにスーパーチャット押してくださいね。いや、これさ、でも結構いい曲できたよ、ね、いや、いいね。でも、そう、でね、曲ってね、やっぱね、頭とお尻、これも大事なんですよ。だからね、これ石田くんに、これ大太鼓を打ってもらって、なんかイントロつけてもらって、はい、わかりました、うん、で、ピーヒャラー、でもいいので終わったね、ピーヒャラーってやったら、どこどこどこって打ちましょうか、ランダおろし、はい、うん、で、それドンで締めたいな。なるほど。ねえ、ちょっとやってみようかな。じゃあ石田さんちょっとスタンバイしていただいて、はいはい、イントロなのでちょっとイントロなんかかっこいいやつお願いします。わかりました。じゃあこんな感じでまずはおろしから、よっほっほっ、いいですよ、ふっ、オーケーオーケーオーケー、いいじゃないか。なんかちょっとこうお正月っぽく跳ねるような感じで。なるほど。じゃあドンコドンドンドンコドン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 、わっしょいで入りましょうか。ねえ、いい子付け加えちゃいましょう。わっしょいどこすこどどすこでいきましょうか。ちょっと一回皆さんリハーサルさせてください。いきます。じゃあ皆さん準備はよろしいですか。いきますよ。それでは石田さんお願いします。あ、もう入ってた、ごめん。いい曲できたんじゃない。全然ね、あの、うん、ピーヒャラまで全然わかんない。覚えられない、覚えられないから。そうだ、そうだよね。よし、じゃあね、最後にもう一回行ってみましょう。行きましょう、本番。じゃあ、清本さんもうちょっと前に行ってもらって、よし、では行きますよ。あの、おせち料理ぐらいでちょっとあの声をいただけると。そうだね。次ね、僕これね読みますよ。あ、ぜひぜひ、はい、お願いします。では行きます。あ、これなんかタイトル欲しいな。お、タイトル欲しいな。やっぱ そういうネームセンスといえばやっぱりこれは島田くんじゃない。正月歌手でいきましょう。取っちゃった、取っちゃった、ごめんなさい。ちなみにすいません。ちなみに正月歌手でお願いします。ありがとうございました。それでは正月歌手お聞きください、どうぞ。ということで、曲名ピーヒャラでしょ。そうですね。ピーヒャラでいいぐらい。
たね。ピーヒャラいいのいただきましたね。ピーヒャラありがとうございます。いや皆さんパチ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 、本当にアメさんもありがとうございます。いやいい曲できた、ね、ピーヒャラワークショップね、楽しい。ピーヒャラワークショップやりましょう。新年ね、いつかやりたいです ね。あのね、だからね、この今ねスーパーチャットで1000円以上いた、あ、来ました、はい、ありがとうございます。セイガさんナイスパーです。正月はしょい、はい、ありがとうございます。いやー、そう、新しいバージョン。いやでもね、はい、そう、はい、先ほど申し上げたね、1000円以上をスーパーチャットいただいた方には、はい、お送りする、はい、ということですので、皆さんね、ぜひぜひスーパーチャットの方よろしくお願いいたします。もうすでにいただいている方、本当にありがとうございます。ありがとうございます。さあさあさあ、佳境になってまいりましたよ。いや、終盤ですよ、はい、ね、僕でもこのチャットのね、即興曲夢かなってよかったです。なんかね、みんなでやりたかったのよ。いや、すごい、この間もみんなでやったんだけど、ね、なんかね、うん、この始まりはもうものすごく嬉しい。ありがとうございます。ありがとうございます。さあさあ、はい、ということでですね、皆さん、今年ね、今年というかね、というか、やっぱり昨年はさ、いろいろ大変だったじゃないですか。皆さんもね、うん、ご覧になってる方も大変だったと思うんですけど、うん、まあ今年どういう年にしたいかっていうのを、ちょっとね、サクサクっと一人ずつね、これは言っていきたいなと思ってます、うん、はい、あ、この間にもいただきましたよ。坪石さん、ナイスパーです。正月場所へしょ。ありがとうございます。ありがとうございます。もう一ついただきました。マユさん、ナイスパーです。わっしょい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ここまでがセットなんです。そうですね。わっしょい、そうなっていく。自然とつくようになってくる。ありがとうございます。そう、どんな年にしたいか。ちょっとまずカンティ行ってみようか。カンティ、どんな年だったのか。はい、カンティです。ですね、やっぱり2021年はですね、とにかく明るい2021年。安村じゃないですよ。とにかく明るい2021年に、僕はもう率直にしたいなと思っております。まあもうシンプルにこれでバトンタッチします。いや、はい、いやー、ありがとうございます。では続いて島田くん行ってみようか。はい、もう島田はね、歩みをだんだん寄っていってますけれども、皆さんこんにちは、島田です。2021年は、迷いのない年にしたいということでやっていきたいと思います。いや、応援よろしくお願いします。いや、高木圭介くん、どうぞ。僕はですね、まあ、自分自身の健康とかにすごい気をつけながら、うんうん、もっと大きい声で喋ってよ。あ、このくらいかな。あ、いいね。はい、まあ、自身の健康管理とかにすごい気をつけながら、今年は去年できなかった、やっぱいろんな人と、まあ、皆さんであったり、まあ、講師の仲間であったりという人といろいろ関わっていけたらいいかなと、思う1年にできたらなと思います。はい、以上でございます。はい、いいじゃないですか。いいですね。はい、いいと思います。今日初めて喋りました。初めて喋った。初めて喋りました。声が出なかったわけじゃないです。もっと喋っていいのよ。もっと喋って大丈夫。じゃあ石田さん、はい、行きましょうか。2021年は、肉体改造したいと思います。頑張るぞ。これ以上これ以上どうすんのよ、それ以上。いや、もうね、やっぱり脱いでもかっこいい。なるほどね。男になります。よろしくお願いします。なるほど。僕はね、とにかくいっぱい食べる年にしたいですね。なるほど。だから元気の源なんで、皆さんいっぱい食べる、これが大事だと思います。皆さんも一緒にいっぱい食べましょう。はい。はい、私花原清正さんね、ちょっとまさかの年になりましたが、ピンチをチャンスに変えるということで、今日も配信から始まりましたけど、これまで以上により皆さんとこのオンラインでね、つながりを持てたらと、全国、いや全国じゃない、全世界と、つながっていきたいと思います。お、ここでスパチャがまたやってまいりました。リカさん、ナイスパです。ありがとうございます。ありがとうございます。さあ、それでは、はい、もうね、時間も、はい、そうですよ、佳境になってまいりました。はい、いいことやりましたよ。いやー、でもね、正月かつ、はい、やっぱね、なんかね、この今お休みじゃないですか、世の中は。はい、で、体もさ、なまってる中で、やっぱこのね、男子6人集まってとにかく太鼓を打ちたいっていうのでね、この企画はスタートしました。はい、なのでね、
お見苦しいとこもあったと思うんですなんだけど、あのなんかこの人たちなんかわけわからんけど楽しいなみたいな感じでご覧いただいて、はい、なんか楽しかったし明日も頑張ろうとかなんかそういうね、うん、あのエネルギーにつながっていければなと思って僕たちも頑張ってますので、はい、皆さん、今年もよろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。さあさあ出てまいりましたよ、受魂太鼓、はい、来ました。最後にねこれを打ち鳴らしたいと思います。皆さんねご存知の方も多いと思うんですけど、これどういう太鼓でしょうか。はい、これはね旧国立競技場にあった欅の木をねそのまま切って太鼓にしたものになります。その名も受魂太鼓、はい、これを打って今年ね2021年のスタートを切りたいと思います、はい、もう切ってるけどね、切ってるけどね、はい、はい、というわけで、最後皆さんにお届けする曲は、はい、花勝負、お聴きください。
おめでとうございまーす。いやー、打ったね。打ちました。ありがとうございます。いやー、皆さん、まあ、太鼓マークいっぱいじゃん。ありがとうございます。ありがとうございます。すごい、みんなさ、チャットくれるね。あ、今さ、気づけば134人見てます。おー、ありがとうございます。ありがとうございます。ほぼ喋りだったのにね。そうだね。なんか、太鼓ラボもいろんなジャンルのそのチャンネル、これご用意してるんですよ。はい。なので、なんかそれぞれのね、チャンネルの種類といいますか、うちの中でもあのザ・和太鼓ショーとか、はいはい、うちのチャンネルの中の何々勝つとか、はい、なんかいろんなね、このバリエーションを、はい、出していって、これからも頑張っていこうと思っております。それでは皆さん、改めまして2020年もあ、間違えた。終わった。大事なとこ間違えた。遡っちゃった。うっかり、すいません。2021年もよろしくお願いいたします。ありがとうございました。ありがとうございました。今年もよろしくね。よろしくお願いします。 ありがとうございます。みゆきさん、ナイスパッです。すごいね、受講太鼓でドドンだ。特別ご利益あるかもね。はい、あ、お疲れ様です。キコさん、ナイスパッです。いやー、ありがとうございます。ありがとうございました。最後まで。いや、ほんとだよ。あ、続々来てるよ。リカさん、今日もユーチューブさんにパワーもらいました。ありがとうございます。ありがとうございます。いや、いいですね。キコさん、2021、ちゃんと冷静に訂正をいただいてます。ありがとうございます。小鳥さん、かっこよかったよ。ありがとうございます。まゆさん、パチパチパチ。ありがとうございます。ともさん、パチパチパチ。としえさん、こちらこそよろしくお願い。いや、嬉しいね。嬉しいよ。つぼいさん、ありがとうございました。琴音、ね、さん、パチパチパチ。ねえ、リカさん、皆さんありがとうございました。モムスさんも、今年も楽しく、ね、大事ですよ、楽しく。ありがとうございました。ありがとうございます。今年もよろしく。生活さんもありがとうございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。それでは皆さん、はい、またお会いする日まで、さようなら。バイバイ。バイバイ。あ、スクショ撮ってもいいよ。終わるまでの、そうそうそう、バイバイ。よかった、着替えといて。そうだね。本当だね。バイバーイ。バイバーイ。ありがとうね。いい年にしようね。さよなら。いい年に。良い。頑張ろう。バイバイ。島田君どうした。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。